おはようございます。これで食パンカットガイド買ったんやけども、うちの子が片付けとって分からへん。ほんでアマゾンのあの実物の写真見せて、ほなパッとね出してきたの。よう分かっとる。ほんで今日はもうこれが見つかれへんかったから、さっきにねあのパン切り包丁、細いやつ、ペティナイフのギザギザついてたやつみたいだね。こういうように適当に切った。ほんでトーストにもしてきて、ちょっと焦げたけどね。まあそのままでもあの食パンはできることが分かる。もうちょっとね熟練したらね、綺麗な食パンができへんわね。真四角になれへんからね。まあ焼きすぎ、真四角になったらこれでカットしたらね、綺麗な食パンになるんだけどね。まあもうちょっと熟練しようと思います。そうこう言ってる間にうちの子もお手伝いしてくれて、あ、食パン焼き時にあの内釜セットして、内釜ここに置いといたらもう洗うてくれてね、ここに置いといたら あのすぐ洗うてくれるんですよ。なんか荒れてるようやけど、やっぱしね、ああいうデリカシーのないことをするあの動画見て、まあそれの不安っていうのはやっぱり道理が多いんやろね。だから片方でまあ一瞬そこで植えてる人がいてたらいいことやねんけど、まああのやってない人間が言うなとかね、一理あるようやけども、それはまた逆にね差別を含んでるわけよ。まあ私言ったら障害者とかね、まあできないやんか、ね、できないもんは黙っとけという論理ね。まあそういうのは私全然違う人間やからね、まああの別の価値を見出すわけ。だからするなって言ってんじゃないんやけどね、もっと大切なことがあるやろ。だからそういうまあ例を出したら悪いけど、まあ団地なんかで見てみたらね、野良猫に餌をやらないでくださいって書いてあるわけよ。それは何でかというと、そこにあの集まってくるわけよね、猫ちゃん。でも私猫に餌やりたい方やねんけど、 やらないよ、グッと我慢してね。ほんでホームレスさんにとって何が必要かといったら、やっぱり自立やねん。そんでもあの自立するよりもホームレスの方がいいという選択の方もようきいらっしゃるわけ。それも自由やねん。だから100万匹の猫で思ったことは、やっぱりあの自由、野良猫の猫性が一番幸せだということをね、まああの100万回生まれた猫ではね言うてたわけよね。で片方で長靴を履いた猫でも私あんまり好きじゃないねんけどもあのひろゆきさん最近すごい人気やね。ほんでなんや、あの起死燃料のある友人に何か言葉をかけてあげることはできないかという質問者にね、もうひろゆきさんらしいねあのコメントをしてはんねんけどね。これもあのまあ実際に、まあ、ひょっとしたらその質問者の体でご本人が起死燃料という言葉普通の人知らんもんね。なんか精神科用語らしいよ、そういう、まあ、死にたい願望なあの常に言ってる人を言うらしいもんね。でその人に向かってあのまああのひろゆきさんのね動画 見たらいいと思うわ。なんて言うてやったかな、まああのどうせ死ぬんやったらあの借金しまくってほんで何やな、何かあのギャンブルめいたこと投機なんかな、押したらええ、で当たったら大金持ち、で外れたら踏み倒すひろゆきさんやそれまああの方も2チャンネルでね、まあ、あの莫大な借金を背負ったけど、まあ結果あの踏み倒して海外に行きはったわけやけど、まあ、そういうことを進めてんじゃないよ。要するにあのまあ死んだらいけないというのを別の言い方で言うてるわけよね。だからその質問者さんが基地燃料のある人か分からへん。
な、それも踏まえて、まあ、知ってるかどうか分からへんけども、ほんでなんやすごい危険地域に動画撮りに行こうとした人が入って15分でボコボコに殴られて、氷で顔を冷やしながら出てきた図見て、悪いけど笑っちゃったって。15分って早すぎてやろ。しかも動画撮ってたらその撮り高になってんねんけど、撮らずに亡くなってたとこだけ撮ってても笑ってはんねんね。まあ それも不謹慎っちゃ不謹慎やねんけども、まあひろゆきさんっていうのは、まあ、生きてるだけで丸儲けっていうね、タイトルの動画、少ない時なんか十何人の時私フォローしてたんよね、まあ、そういうキャッチフレーズ、まあ、ひょっとしたら座右の銘か分からんけどね、そういう考えの人、まあ、生きてるだけで丸儲けて、私も同意、そういう方針だから、死ぬよりはマシやんかという感じで、死ぬ気で頑張ったらまあなんとかなんのよね、まあね、そういうところにこうホームレスにあまりどうしようもなくなってしまう人もいてるよ。その時のその人が今日食べないと死んじゃうっていうような時に、まあ食べ物をね差し上げるのはいいと思うけれども、まあ居ついちゃってる人に定期的に食べ物を運ぶっていうのも、まあボランティア組織の方々の方から言うと、やっぱり死んだらいけないよという意味で、まあ、おにぎりをね、まあ、テントとかそういう中に置いていったりね、してはるわけよ。それもやっぱり死んだらいけないよというメッセージがあるわけよ。それでもなんかね、不快感が極まりなかったんは、もう自分がええことしてるよ。でももう料理作ってるとこからやって、ほんで10万回達成ライブとかやって、もう、まあ、他のテーマでやったらね、かまへんと思うねんけどね。なんか例えばテレビ動画でもやったよね、この子にキャンディーをあげないでくださいね。で、まあ、キャンディーを知らない、まあ、発展途上の飢餓に近いねとこの、子供たちに向けてね、キャンディーを歌え、キャンディーやったらな、なんかそういうの分かるやん。もうどうしようもないのよ、助けたくてもね。まあ本人のやる気とか意志とかね、そういうのが、ね、それで病んでる人は別に、病んでる人はね、やっぱり行政でまあそういう精神科とか心理学的対応がね必要やと思うんやけども、まあ食べ物あげるだけをええことやっていうふうに前面に出して吹いちゃって、もうやっぱり胸クソ動画やねんね、私なんか。だから見たく、もう言わへんよ。だから言うつもり全くなかったのにね、どんどん始末にあげようというコメンテーターの若い子たちやのね、その人たちもなんか抑圧を受けてんやろなと思う、普通ね。まあ障害者の親子に向かってね、なんかそういう、こう人を傷つける言葉を吐いて平気なやからっていうのはね、だからそういう人たちが、まあ食べ物だけをあげていいことしてるっていうところで、ちょっとだけいいことした気分になってんのかな、まあ分からんわ。まあ他の動画も本当に言ったら、やっぱりホームレスさんを利用しやけども、やっぱり自立支援のね協力してあげたり、まあ心理的なんかそういう負い目、メンヘラ的な負い目のある人のお話を聞いてあげて心を軽くしてあげたりとかね。でこういうことになって、まあ、誰しもホームレスに陥る要素はあるっていう、まあ何や議題の提起じゃないけどね、そういう
ことを広く世の中に知ってもらうために、こういう人たちを救うには何が足りないかというね、あのことのヒントにもなるやんね。で、行政もちゃんとしてはるよ。まあ確かにあのおにぎりは食べたいでね、亡くなった方もいてる。でもその人がそこまでせんでも生きられる道があんのよ。やっぱりノウハウとかその情報や弱者っていうのはやっぱりね、お気の毒やし、やっぱりそもそも知的障害があったりとか、自分でこうちゃんとね、あの生きづらい人っていてるやん。そういう人には何が必要かって言ったら、まあ、食べ物恵んであげるだけじゃないよ。やっぱりそういう人が安心してあの過ごせるエリアを作ってあげて、まあ、食べ物はもちろんね、まあ、普通の食事としてちゃんとテーブルのあるところでね、あの提供するのが本当よ。だからまだあの一人の人にインタビューしてね、あの食べ物屋さんに連れてって好きなもんどうぞって言ってるの、あのもうずっといますよね。ほんでね、あのまあそれも作ったらね、ほんのわずかな金額でできるよ、何十人前、まあ、そんだけやってしんどい目してどやどやっていうのがね、私もうものすごく嫌いやね、うん。だからもう見えへんからね、ほっといて、もう話題にせえへんわ。他のね、あの気持ちのいいホームレス動画は話題にするか分からへんしね。でホームレスさんにもこういう、まあ生きてるだけで丸儲けみたいなね、ひろゆきさん的な強さをね持ってもらったらなんとかなると思うの、抜け出せると思うのよ。まあ抜け出してる人、あのゆうきくんとか、あの何人かねいてはるやんか。あのそんでも、まあ、そういう囲い込まれた世界ではなしに、自由というホームレスを選ぶ人もいるわけよ。だから生活保護を受けててもあの路上で寝るいう人いてはるやんね。まあ、そういう方はほっといてあげたら、まあ、それがあの満足してはんねんから。そこにね、あの飢えてるやろうからご飯どうぞとかね、おこがましいね。それやったらやっぱり100円食堂、あの子ども食堂みたいにね、まあ、あのそんな恵んでわずかでもね、例えば、まあ、100円でも200円、100円でできへんやん、あんなお弁あのちゃんとバランスよくね、おかず入れたお弁当できないよ。だから赤字出してやってはるけども、やっぱりあのただであげるよりは100円でももらった方が、あのお互いに気持ちが楽になるやん、ね。それで美味しいかどうかどうかとかね、まあ、別にあの目の前で作ってあげて、あ美味しいよかった、口に合ったよかった言うやったらええけどね、もう美味しいありがとうの催促にしか見えへんし、それで気分悪くなるから、もうあの上がってこないようにしたからね。だから私の動画もあの気分悪かったらね、あのなんや、あの横のポチポチポチのところでね、興味なしのところ押したらええの。ほんなら自分のあのおすすめ動画に上がってけへん。だからね、見ることもないよね。それをわざわざあの祭りやってあの寄ってくる人っていうの、人にやったらできへんのよね。だから大勢の中に隠れて悪いことをしても平気なタイプ。まあ私は平気やけどね。だからそういうのをね見かけたらね、あの過去でもようね、他人の喧嘩を買ってきた。もうパソコン掲示板の時代から私百戦錬磨ですよね。まああのやられてるなと思ったらね、あの助け舟を出しに行くのよ、わざわざ。それでもあの弱い人じゃなしにね、あの結構あのまあ偉い人でもやられてはったらちょっとおかしいなと思ったらね、つい口出すのよね。ほんで口出すのってええやんか、いろんな人にね、あのあそういう考え方もあるんやなと知ってもらうだけでもええやんか。まあどうしようもない、まあそういうのだけでね、まああの生きてる人もいてるし、ほんであの猫に
あの餌をやらないでくださいと思ったら、まあ、よその国で言ったらトルコやったかな、あの町中があの犬や猫にね餌をあげて、いい風潮のある国、トルコやったかなのがあるわけ。だからそこにはあの飢えた野良猫はいないわけ。それもあの人間にもあの全ての人がね、あのなんかで路上で寝てはる人がいてたら、あのお腹空いてないか、寒くないかとかね、声かけてあげるのはええと思うよ。そういう、まあ私もあのどっちか言うと道端で倒れてる人何人もね、あの声かけてあの救急車呼んだりとかね、で実際に電車の中でボテーこけた若い女の子助けたりとかね、まあ、せずにおられへん方やねんけども、はあ、それを動画に撮って、ねえ、まあ、問題定義にすんねやったらいいねんけど、そういう言葉があればね、あ、そういう問題定義の提起のためにやってはんなねんなっていうのがあるけどね、これすかん、まあまあ好き好きやからええやん、好きな人は見とったらええやん、応援しとったらええやん、まあ私は近づかんわね。あ、そんなことよりも、まあでもミスミス選んでなる人もおるし、難しい、パッと見分からへんし、それで来月からホームレスに言う人には、あ、なんとかね、だからあの生活保護ビジネスであるやんか、あれもね、もう大部分あの巻き上げて、それで食事は提供して、小遣いちょこっとだけで、あの、ホームレスさんを声かけて、引っ張ってきて、つまわせてっていうのがあるわよね。それは、まあ、やっぱり、いけすかないわけやけど、それで助かっちゃう人もいてるわけよね。もう死のうか思ってた時に、助けられたという人もおるわけよね。はあ、でもあの精神科医とかカウンセラーでもね、基地概念のある人 のカウンセリングって難しい ね、それを聞き出すのはね無理は思うけどね、まあ自分が助けやすいきっかけがあった時にあの人に親切したらええんちゃう。まあ私もこう障害者になってからね、いろんな人にね、外出たらね親切にされるのよ、あの、まあ、譲ってもうたり、でも中にはね譲らない人いてんのよ、もう我先に邪魔やなとかないう人、それはまあ300人中1人ぐらいおるわなだからそういう世の中で割り切ってね、だからわざわざあのホームレスさんであの YouTuber やってはる若い女の子に荒らしに行く人って、だからホームレスになって逃げ出す勇気もない人たちあるね。例えば親に抑圧されて、まあこんなことして、まあ、道徳的抑圧が強い人になったら、あ、できもせん人間が物言うなよ、あ、もう抑圧バレバレやね、まあ確かに一理あるよ。でもね、したくてもできない人もいるわけよ、世の中にはね。あ、そういう人たちは生きとったらあかんの、それ矛盾してるやんか、ホームレスさんにあの食事あげるのと、まあ何もできない障害者は黙っておとなしいしとけっていうのとね、同じやん、まあ、その自分のあの差別感に気づきたくない人、もういい人間やと思いたい人がね、こう施しを上げて自分をこう持ち上げるっていうの、そういうのがものすごく見えちゃうわけよね。まあこれはやっぱり分からん人はいつまでたっても分からん、分かっちゃう人はあの幼稚園でも分かっちゃう、うん、幼稚園でも分かってる子いてるよ、だから幼稚園以下やね幼稚園以下、まあでもあの60歳でも3歳児とかいてるもん、まあ、それしゃあないね。でうちの子なんかあの重度知的障害者だけどね、ものすごい思いやりあるしね、
あの今はねちょっと食い地張ってるからあんまりせへんけど、小さい時なんかね、おやつもらったらね、分け与えんのよ、シェアすんのよ、こうみんなに自分にも入ってね。まあそれはなんかの学校か幼稚園かの教育か分からんけどね、ちゃんと。ほんで道で先生にやったらね、あのポケットでアメちゃんやって、アメちゃん入ってね、もう小学生の子から大阪のおばちゃんやっとるわけよ、アメちゃん入って。で先生、その時たまたま先生やってね、先生が感激して、あれアメちゃんくれんのありがとう言ってね、ちょっとまあ太陽ね抜くなるとめちゃめちゃのアメちゃんもらって、まあ、そんなアメちゃんもらってくれてすいませんいう感じやねんけどね。まあそんな感じ以上。今日は忙しい、めちゃめちゃ病院行かなかったし、もう用事いっぱい、1日やしね、エプリルフールか。まあね、以上では。